まずはですね、ふんだんにあるっていうことですね。戦後ずっと植えてきましたので、ちょうど今60年70年経ったその末期といわれる杉の木がたくさんありますから、まず供給に問題は、材料としての問題はないんですね。主に北米向けの、フェンス材に使われる材料を輸出しております。日本の杉を、価格面と あとはボリューム面ですね、供給の安定性の部分を見ても、杉はいけるんじゃないかということで、約10年ほど前から少しずつでありますがアメリカ国内に入っていたと。日本はですね、温度が高くて湿度も高い、それから地震が多い、台風が来るっていうような、木造建築物にしますとかなり過酷な、状況に見舞われることがあります。でそういう中で、ずっと長年培われてきたその建築に対する決まりっていうものがありまして、それを満足しているように建てられている建築物というのは、その他の地域に行ってもその同じ建て方であればまず間違いなく十分な性能を発揮できるんじゃないかなと思います。